まあ、文系の人はもちろん必要だけど、理系の人も国語力が絶対に必要になってくるのね。でもね、ここで問題なのが、国語力って身につけ方わかんなくないってことなんよね。まず序盤にやってほしいことは、語彙力と背景知識力を身につけていくことです。でこういうふうに国語力を鍛えていってもらったら、他の科目にも必ず通じる力になってるんよね。あなたは絶対合格できる。どうも、岩しおりです。今回は共通テストで8割取るために絶対に必要な国語力の鍛え方ということでお話ししていきたいと思います。私は今講師を務めているミスターステップアップっていう大学受験塾で、勉強していました。1年間浪人して、当時でいうセンターの国語がもともと100点とか、よくても120点ぐらいしか取れなかったんですけど、そこから本番では160点で、京都大学は二次試験もあったんですけど、そこで国語も受験して、無事に京都大学の農学部に合格することができました。で、共通テストで高得点を取っていったり、二次試験でしっかり得点していくってなった時にね、文系の人はもちろん必要だけど、理系の人も国語力が絶対に必要になってくるのね。なんでかっていうと、そのセンター試験から共通テストになってから、よりよりそのただの丸暗記では通用しない応用力であったり、その知ってる知識を使いこなしたり、その知識についてちゃんと全体像が分かっているかどうかっていうのを問う問題になってきてるからなんよね。で、日本史だったら、そのたくさんの資料を読ませるような問題になってたりとか、科学とか物理のその理系の分野でもたくさん文章を読ませて、その教科書のみたいな典型的な問題ではなくって、ちょっと形を変えて、ちょっと使い方を変えて通ってくるような問題が増えてます。だから、その場でたくさんの文章を読んで、状況を理解して、それを即座に対応して、理識して、計算するってやって初めて得点できるっていう問題が、他の受験生との差をつける問題になってるんよね。だから、国語力、つまり初めて読む文章を素早く、その趣旨を理解して、自分の中で整理して、問題を解いて得点するっていう力が問われるのが、この共通テストになってると思います。しかも今年からね、国語に関しては新傾向で、その資料問題っていうのが第3問に追加されて、その対策もしていかないといけないので、よりより国語力であったり要領の良さが試される試験になってます。でもね、ここで問題なのが、国語力って身につけ方わかんなくないってことなんよね。その国語力が一番つかみどころがないし、どうやってやっていけば読解力や国語力って上がっていくのか、文章の読むスピードって上がっていくのかっていうのって分かりにくいと思うよね。だから今回はね、国語力の身につけ方をこの動画で伝えていきたいと思うので、ぜひ最後まで聞いて実践してください。じゃあ、まずその国語力って、まず何が土台になってできてるかっていうのを説明していくね。ちょっと序盤、中盤、終盤に分けて勉強法を説明していきたいと思います。まず序盤にやってほしいことは、語彙力と背景知識力を身につけていくことです。例えば、語彙もなくて、かつ背景知識力もなかったらどうなるかっていうと、めっちゃ分かりやすい例で言うとね、例えば友達からアホって言われたとすると、その背景知識力が例えばあったりとか、語彙力があったら、この子はなんで今アホって言ったんかな、もしかしたらなんか他のところで最近あの子と喧嘩してたから、そこでちょっと鬱憤溜まってるんかもな、そういう人たちにはアホって言ってきたんかな、ちょっと事情を聞いてみようみたいな感じで、相手に対して理解があったりとか、相手のことをよく知ってたらどうしたんかな、ちょっと深く聞いてみようってなると思うんやけど、相手の背景が何も分かんなかったりすると、何がアホやねんって言って言い返して大喧嘩になっちゃうみたいなね。なんかそれが分かりやすいかなと思うねんけど、事情は分からない人から何かされた時に、なんかその意図はよく分かんないなってことってあると思うよね。現代文でも同じで、今読んでる現代文で扱われているテーマが、例えば芸術の分野やった時に、うわ、芸術のこと全然知らんわってなったら、めっちゃ読みにくいと思うねやんか。逆にその理系の人で、その科学のね、あのネタとかすごい好きな人やったら、科学技術に関するその現代文が来た時に、ラッキーみたいな、めっちゃ読みやすいってなると思うねんな。だから、どんな現代文の文章が来てもストレスなくスラスラと読めるようになるためには、まずその分野に関する語彙をしっかり身につけるっていうことと、それに関する背景知識力があると、ものすごくその現代文って有利に戦えるようになるよね。だから普段からできることとしては、とにかく道を歩いていても、電車に乗ってても、仮にスマホをねこう触っちゃってる時があったとしても、何か知らない単語が出てきたら、とにかくメモをして調べる癖をつけるっていう風にやっていくのね。
そうするとみるみるうちに自分の語彙力が上がっていきます。で、この私が今教えている大学で勉強法っていうのを作った南極老人っていう先生は、その受験生の時にそのセンター試験、当時は共通一次試験って言ってたんだけど、共通一次試験でもうほぼ毎回国語は満点取ってたのね。もう10回受けたらほぼ10回ぐらい満点取れる、10年取れたら1問ぐらい間違えるかなぐらいの正答率やったらしいです。で、その南極老人はそこまでの実力に至るまでにこの語彙力を自分ですごく鍛えてたそうなんですけど、どういうふうに鍛えてたかって言ったら、例えば電車に乗ってなんかそこでギャルたちがめっちゃわーって喋ってると、そのギャル用語も出てくるわけじゃないですか。そのギャルたちが話してる言葉で自分の知らない言葉も全部メモして調べてたそうですね。まあ、ギャルが喋ってることなんて別に現代文に関係ないでしょって思うかもしれないけど、 でも意外とその現代文の文章ってね、こう現代批判とか、例えば現代の若者について論じてるような文章だったり、その現代文で扱われるテーマに関してこの世の中で無関係なことってないんですよね。日常生活で出会うありとあらゆる言葉に敏感になって、それをキャッチして知らないことをなくす、知らない考え方をなくす、知らない概念をなくすっていう風にしてやっていけば、現代文はそれをするだけで超得意になっていくからね。だってクラスに一人ぐらいいると思うねんけど、全然勉強してないのに最初からめっちゃ国語できる子っているやんか。そういう子たちがそれまでにどういうことやってきてたかっていうと、もうちっちゃい時からめっちゃ本が好きで本読みまくってたとか、なんかちっちゃい時から自分で文章を書いてたとか、そういう子が全く勉強しなくても国語ができるっていう風にね、パターンが多いやんか。それはやっぱ本を読んで知らないことが人よりも少ない、知ってることが人よりも多いってなるから、国語が自然と得意になるっていう風になっていくよね。だからよりより対策の仕方が分かんないっていう風になってしまうのかもしれないけど、今からできることとしてはそうやって身の回りで流れてる自分の知らない言葉、概念、考え方、世界に対して敏感になって一つずつ知っていくことだよね。そしたら次、中盤にやるべきことを説明していくね。はい、中盤にやっていくべきこと、それは1日1現代文。これは毎日1題現代文を解きましょうっていうシンプルな勉強法です。で、やっぱ語彙をしっかり鍛えた後はちゃんとその問題に慣れていかないといけないと。だから今のレベルに合うテキストを用意して1日1個ずつ現代文を解いていく。で、現代文を解いていくともういろんなテーマが出てくるやんか。政治も出てくるし、科学技術も出てくるし、芸術も歴史もいろんなテーマについてその現代文で触れることができて、その中には自分の知らない言葉もたくさん出てくると。もうそうするともう現代文毎日解いて知らない言葉をなくしていくっていう風にやったら、この最初序盤になろうとした語彙力の勉強とか背景知識のね勉強がもう恐ろしいぐらい早く進んでいくんよね。だから現代文のテーマってそこまでね無限にあるわけではないから、めっちゃ絞るともう30ぐらいしかないよね、パターンが。だから現代文を30本ぐらい徹底的に研究して、そこで語られている内容についても自分がよく知らないなと思ったらしっかり調べて全体像をつかむっていう勉強をやっていけば、30本現代文を徹底的に研究しただけでもめちゃめちゃこれは知識がつきます。だから自分が触れたことある分野の話やなっていう状態に30本研究すればなるってことなんよね。だから1日1現代文っていうのを解きながらそれフィードバックしていって、で序盤にやってた語彙力を身につけるっていうのも同時にやりながら進めていきましょう。最後終盤、どういう勉強をしていくかを話していくね。はい、終盤。中盤はもちろん過去問演習で、中盤期に1日1現代文解いてそれをフィードバックして現代文を高めていきました。で、これだけでは片手落ちで、やっぱ何が必要かっていうと、最終的には時間を計ってその制限時間内に得点をすることができないと、せっかくね現代文力上げても時間内に点数取れなかったら意味ないからね。最後は本番主義の練習が絶対に必要です。で、現代文を時間内にじゃあ何割取れるかっていうのを確認して、目標の点数が取れたらそれをさらに短い時間で解けるようにしてっていう風にやっていけば、国語でね安定して点数を取れるようになっていくので、過去問演習をしっかりやっていきましょう。で、中盤の1日1現代文も終盤の過去問演習もそうなんだけど、何が重要かっていうと、問題を解いた後のフィードバックがめちゃめちゃ重要です。例えば間違った問題があったとしても、こう答え見て解説読んで、あ、なるほどそういうことかって言ってそれで終わってしまったら、じゃあ次どうするのっていうところにつながっていかないので、その見直しをするときに、自分はこの本文のここが読めてなかったからちゃんと正解を選ぶことができなかったんやな
ていうふうに、どこが具体的に読めてなかったのか、選択肢のどこを見落としたのかっていうのをしっかり見つめてもらう必要があるんだよね。だからこの問題を解く時っていうのは、そのフィードバックの質っていうのがすごく大事で、そのフィードバックをする時の着眼点っていうのが、こうそもそもその本文で語られているテーマについて、もう自分がもう見識がなさすぎて本文ちゃんと読めなかった、もしくは選択肢に引っかかった、で言葉を知らなかった、時間が足りなかった、だいたいパターン分けられるやんか。で時間が足りなかったっていうのは、しっかり問題集積んでいけば早くなっていくから、まず全部解ききるのに何分かかるかっていうのを調べてもらって、それを徐々に短くしていけばいいよね。で選択肢で詰まってしまったっていうのもあるやんか。選択肢選ぶときに間違ってしまったっていう場合っていうのは、しっかり選択肢の研究をしてもらった方がいいです。これねめっちゃ重要なんよ。選択肢ってだいたい1個の問題につき4個とか5個とかあるけれども、1個1個についてこの部分は本文でこう書かれてるから丸とか、選択肢のここは本文に書かれてないから×とか、そういうふうにしっかり選択肢の研究をしていくのが大事なのね。でしっかり選択肢の研究をしていってもらったら、最初はすごく時間がかかるけど、まず共通テスト5年分でこの選択肢の研究をしてもらったら、だんだんねその問題作成者がどういうふうに選択肢の間違いを作ってるのかなっていうのがだんだん分かるようになってくるから、出題者の意図がつかめるようになってきます。そうすると何が起こるかっていうと、本番問題を解くときにいちいち本文と選択肢を照らし合わせなかったとしても、正解がパッと選べるようになっていくんよね。でこれを回答の一本釣りっていう風に言うねんけど、問題作成者がどういう風に問題作るかなっていうのって、その過去問の研究をしていくと自分の体に入ってくるから、絶対これが答えっぽいなって、まず直感で正解を選べるようになる。でも直感だけだと当てにならないから、最後にねちゃんと見直して根拠を取って選んだ方がいいけど、その過去問の研究をすることによって共通テスト国語で高得点を取るための感覚っていうのが磨かれていくので、そういう風にね実際にやっていってもらったらなと思います。でこういうふうに国語力を鍛えていってもらったら、他の科目にも必ず通じる力になってるんよね。だからどの教科にも関わる力っていうのは国語力。英語でもその文脈を取り違えてしまったらさ、絶対正解できないし、科学でも与えられた条件をしっかり読み解けなかったら立証できないやんか。数学も最近は文章が長い問題もあるから、それをちゃんと読み解けなかったりとか、長い文章を読むのがストレスで読むだけでも全体力使っちゃったみたいなね、読解の持久力だったら数学太刀打ちできないやんか。だからどの教科にも国語力ってすごい必要になってきてるんよね。国語力ってどうやって上げていったらいいか分かんないっていう風にみんな敬遠してしまうねんけど、やっぱそこからそのちょっと一歩引いちゃうと、その国語力根本的なところが固まらないまま、ひたすら他の教科もこう問題演習を続けてしまうと、思わぬところで実は足元を救われてましたとか、思わぬところで実は目に見えないところで自分の足を引っ張ってましたってなってしまうから、国語力っていうのはやっぱり1年間向き合い続けてほしいところ。自分はなぜこれが読めてなかったのか、なぜならばこうだっていう風に、これもちょっと数学的というか理系的な突き詰め方やけど、現代文の問題を解くとき、現代文と相対するときも、なぜ自分はこの問題を解けなかったのか、この分野をどうやって理解したらいいのかっていうのを、一つ一つのテーマと向き合い続けることで国語力は絶対身についていくので、ぜひやってみてください。で国語力をさらに身につけて背景知識力をつけていくためのおすすめの参考書があるので、最後にそれを紹介すると、それが現代文キーワード読解です。これです。じゃん。これは宗教とか科学とか芸術とか近代とか、それぞれの現代文のテーマについてこういった観点で語られることが多いよみたいなことをすごく分かりやすくまとめてくれてるので、この本が一番おすすめです。現代文の勉強をするときは手元にその現代文キーワード読解を置いておいて、分かんない分野があったり分かんないテーマがあったら、それを調べながら勉強していくようにしていきましょう。はい、ということで今回は国語力についてお話ししていきました。で国語力を身につけていくためには、どういうふうに勉強していったらいいのかっていう勉強法もやっぱりしっかりあるので、どんな受験生でも必ず成績を上げていけるし、8割9割目指していける科目になってます。だから自分はもう国語力全然ないから、もうダメだ諦めよう、他の科目で点数を取るんだっていうふうに諦めるのではなくって、これは受験にもそうだし、受験終わってからも役立つ力になるから、攻めのスタンスでね国語
語力を身につけていくべく取り組んでほしいなと思います。今言ったやり方もそうだし、この E 判定からの大学点勉強法の中でも国語力の身につけ方、背景知識力の身につけ方、読解力の身につけ方たくさん語っているので、ぜひ一家に一冊置いてもらって、勉強法に困った時にこの本で調べてやってみてください。はい、ということで今回はこのあたりで終わりたいと思います。今回のこの国語力についての動画は、実は夏のスクーリングコースに来てくれたスクーリング生のリクエストをもとに撮らせてもらっています。今動画を見てくださっているそのみんなからもリクエストをぜひいただきたいなと思っているので、ぜひ概要欄の URL からクリックしてリクエストを投稿してください。待ってます。あとは実際にこの勉強法を実践してみて、国語力が上がりましたとか、勉強の仕方が分かりましたとか、例えばこういう時はどうしたらいいんですかとか思うことや感想があれば、ぜひコメント欄にお気軽に投稿してもらえたらなと思います。待っています。ということで、この動画を気に入ってくれたみんなはぜひチャンネル登録とグッドボタンをお願いします。ってことで、あなたは絶対合格できる。みんなで合格。伊庭しおりでした。バイバーイ。